皆さんこんにちは、テツオです。今日はですね、 JR 鶴見線の浜川崎駅に来ています。今回はこちら浜川崎駅から鶴見方面に歩いて、なんとですね、動く配線があるということなので、今回はそちらを紹介したいと思います。まあ正確に言えば、かつては動いていた配線と言った方がいいのかもしれません。今はちょっと動いているのかは分かりません。まあとりあえず見に行ってみましょう。ということで改札を出て駅前にやってきました。駅前にはもう一つ浜川崎駅の駅舎があります。こちらは JR 南武支線の浜川崎駅です。今回はですね、こちらの方向に進んでいきたいと思います。それでは配線を見に行きましょう。で、さっきからずっと見えてるんですけどね、そうなんですよ、この右上にある高架線、これがですね、実は今回紹介する配線なんです。こんな立派な高架線なのに配線なのと思われるかもしれませんが、こちらは間違いなく配線です。この線路はですね、かつて鶴見線の線路と川崎貨物駅を結んでいた貨物線の短絡線でした。しかし廃線となった時期はわからないんですけども、この線路は廃線となり、今でも高架線はそのまま残されています。できればこの高架線を上から見て線路の状況を確認したいんですけども、残念ながらですね、この高架線を越える橋とか、あと誰でも入れる建物がないので、残念ながら線路の様子を直接確認することはできません。まあでも Google マップの航空写真で見たら、線路のほとんどはまだ残っていました。それにしても本当に立派な高架線ですよね。まあお金がかかるから解体しないのか、それとも新しい活用方法を模索しているのか、どっちなんでしょうね。できればまた新しい活用方法が見つかるといいんですが、まあやっぱり廃線だからメンテナンスとかしてないんでしょうか。線路の橋桁の部分がだいぶ錆びていますね。しばらく歩くと鶴見線の竹の下踏切というところにやってきました。踏切を渡った先では再び高架線の下をくぐり抜けていきます。それにしてもこうして見ると本当に現役の線路のようにも見えますよね。いつ列車が来てもおかしくありません。橋のところをよく見ると何か書いてあります。塗装回数3回、塗装年月1981年11月となっています。この橋は1981年11月を最後に塗装などのメンテナンスが特にされていないようです。なのでおそらくこの線路が廃線になったのは1981年以降じゃないかと思います。それでは踏切を渡っていきましょう。ちなみにこの踏切のすぐ横には川が流れています。鶴見線の線路もこの青い橋で川を越えています。踏切を渡り終えると再び高架線の下を通り抜けます。そして左側にはこれまた怪しげな高架線のようなものがあります。こちらは以前専用線の線路が敷かれていたようですが、今では専用線は廃線となり道路として転用されているようです。高架線はこの先で地上へと降ります。なのでこの辺りでだんだんと下り勾配になってきます。そしてこの辺りで高架線はほぼ地上へと降りてきます。そして線路が地上に着くか着かないかぐらいのところで線路をまたぐ謎の建物が建てられています。この建物は一体何なのかと思うかもしれませんが、この建物こそが動く配線の正体なんです。そしてここに来てようやく線路の姿を見ることができました。この高架線は間違いなく鉄道のものです。そしてこの謎の建物に囲まれた線路の前にはこんな感じでゲートが設置されています。ちなみにこの高架線の奥には鶴見線が走っています。今ちょうど205系が通過していますね。それではゲートの中は一体どうなっているのかというと、ちょっと失礼して中の様子を確認させていただきます。そうするとですね、こんな感じでずっとコンクリートが続いていて、鶴見線の線路も踏切のような感じになっています。そして向こう側にはもう一つゲートが設置されていました。まあこのゲートが開いたとしても、この高架の下を通っていくのは、まあ歩いて行ったとしてもなかなか難しいですよね。もうせめて歩幅前進とか、そんな感じじゃないと通れないと思います。でもですね、
このコンクリートのところをよく見ると、なんとなく車のタイヤ痕なんかが見えるような気がします。いやちょっと待ってよ奥さん、こんな狭いとこ車通れるわけないじゃんと思うかもしれません。でも驚くことに、この高架の下を車が通ることができるんですよ。そうなんですよ、もうお気づきの方もいるかもしれませんが、この高架橋、左右の建物に取り付けられた装置によってぐわっと上に持ち上がるようになっています。ではなぜ一体このようになっているかというと、このゲートは奥にある工場の入り口の一つになっています。おそらく大きな荷物を積んだトラックが出入りするんでしょうね。そういう時にこの高架橋が邪魔になってしまうので、橋を持ち上げてその間にトラックが通れるようになっています。これは可動橋といい、中でも垂直に橋が持ち上がるのは昇階橋と呼ばれています。ゲートの下をよく見るとこんな感じでワイヤーと滑車が設置されています。このワイヤーによってエレベーターのように高架線が上に持ち上がっていきます。なのでこの2つの建物はこの高架橋を持ち上げるための装置と思っていいと思います。上に窓がついているのは、あそこに多分操縦席みたいのがあるんでしょうか。ただ一部ではですね、あの可動橋はもう使ってないんじゃないかっていう噂があります。っていうのも手前側にこんな感じで道路と線路をまたぐ橋がありますので、今トラックはほとんどこの橋を通ってるみたいなんですよね。たださらに調べたら、この道路の橋を渡れないほどの大きなトラックが通る場合は、今もこの可動橋が上に上がって下をトラックが通っているという説もありました。今も使っているのか使っていないのかわからないこの可動橋、誰か情報をお持ちでしたらぜひ教えていただくと助かります。ただですね、古い資料を見たら約10年前ぐらいまでは確実にこの可動橋が動いていたようでした。ちなみに旧国鉄佐賀線の筑後川橋梁というところが同じように鉄道の昇階橋になっていました。国鉄佐賀線は1987年に廃線となってしまい、橋の上の線路も撤去されてしまいましたが、昇階橋自体は歩道として活用され、今では国の重要文化財になっているようです。それだけ貴重な鉄道の昇階橋が、ましてや線路が敷かれた状態で残っているのは、これは非常に素晴らしいことだと思います。ということで今回は首都圏に存在する動く廃線の紹介でした。今回もご視聴ありがとうございました。それではまた。皆さんこんにちは、鉄尾です。本編のご視聴ありがとうございました。いや今回ですね、久しぶりに編集後期をつけてみました。いや今までもずっとつけたかったんですけども、ここ最近ですねずっと忙しくて、もう本編を作るだけでいっぱいいっぱいだったんですよね。なので久しぶりの編集後期となりました。まあなんだかんだでもう6月も中旬に来てしまいました。もう来月には青春18切符のシーズンが始まりますよね。皆さんはどこかお出かけの予定とかありますか？僕はですね、会社の夏休みを利用して関西方面、あとは北陸方面、それからですね、久しぶりに土合駅なんかに行ってみたいと思います。あとは結構前の動画で、両毛線に乗ってほしいというリクエストがあったので、できれば両毛線に乗りたいなと思っています。まあなかなか全てのリクエストに一気に答えるというのは難しいかもしれませんが、皆さんも何か乗ってほしい路線とか、紹介してほしい路線とか、あとは珍スポットとして使えるものがあれば、何か教えていただければ、コメント欄に書いていただければ、可能であれば紹介していきたいと思いますので、ぜひともよろしくお願いします。では今回は短めでしたが、この辺で終わりたいと思います。それではまた。鉄道情報募集中。鉄道がチャンネルでは、鉄道に関する面白スポットや珍しいスポット、行って楽しいスポットなどの情報や取材検証をしてほしいことなどを募集しております。皆様の情報提供ご意見をお待ちしております。詳しくは概要欄をご覧ください。